天使のエナグさん、レムニアさん、キャンシーさん、アトムちゃんさん、トモルさん、ありがとう。寝起き感がすごい。そうなんですし、本当は坪井祐介さん、中野さん、ありがとう。すぐさっきも前まで寝てた、ごめん。二度寝するかな、しないかも。二度寝、するかも。やっぱり分からん。リブニアさん、アムロ、トールさん、ユウくんさん、ありがとう。今日はお仕事はちょっとだけあります。あら、あれ本物？やゆちゃんがいる。やゆちゃんは、おはよう。今日も頑張れ。コウさん、チャータムさん、ありがとう。ヤヤちゃんも早起きですね。リムニアさん、チャータムさん、ザンタクさん、ハマチャさん、ありがとう。うわ、ミリタンがいる。ミリタン、やばいやばい、たまり場になってる。恥ずかしい。そんな言ってよ、来るならみんな。もうちょっと決めればよかった。アモズさん、ありがとう。お、リサさん、お誕生日おめでとうございます。よっ、よいしょ。リサさん、おめでとう。よい、おめでとうございます。おめでとう、リサさん。おめでとう。チャータムさん、大崎上島のカズさん、ハマチャさん、ありがとう。ミリタン44位、強っ。一押しガチャやってない。今回のアイコンが欲しいんですけど。ゆきさん、ゆきかぜさん、すけえもんさん、はまちゃさん、かいすくたっくんさん、ありがとう。
ゆうちゃん40位。お、すごい。今日は何の日？ちょっとまだ見てない。ねえ、虹のアイコンかわいいよね。やってみようかな。虹のアイコン当たった、いいな。ありがとうございます。仕事頑張ります。頑張れー。アイコンガチャは星期間にしないと。何星期間？自分も二人の間に挟まれてる。幸せじゃんそんな。え、やよちゃんが課金してる。いやー、親近感ですね。親近感が湧いたわ。チャータムさん、N ケンさん、ありがとう。ちょっと起きるわ、さすがに。ミキの子に見られてると脳が起きる。ピッてなる。後輩になりたい。あら、頑張って。 STU に受けるんだ。あ、ミリタン、うまっ、うまっ、尊い。一個も投げてるよ。皆さん、皆さんどうしますか。ありがとうミリタン、うまっ。やだ、恥ずかしい。もしさ、この二人が一緒にいたとしてさ、そっち側の世界にさ喋ってるってなったらさ、恥ずかしいよね。はいよ。ハマチャさん、チャータムさん、ありがとうね。ちゃんが冷やしラーメンの100円サンプル作る。すごい。冷やしラーメンって何？冷やし中華？あ、ちょっと皆さんに。冷たいスープのラーメン食べたことないや。みちゅがチュリさんに課金するのと同じ感覚。そうなんかな。おらんくなった。おはよう。あおさん、チャータムさん、ありがとう。最近もすぐ寝落ちして大変。昨日もね、なんか髪がガチガチで、あの前髪とか5、6回なんて言ったらいいんですか、あの固めるシューっていうやつを5、6回かけたんですよ。どんどん積み重なっていってから
もうね、やばかった。大変。毎朝に岸に交代で見に来てもらえば、うちに気合入るのか。気合じゃない。なんか、気合なのかな。ピシッとしなきゃって。いや、交代で見に来てもらえばだったらダメじゃね。このサプライズ訪問がびっくりするからピシってなる。じゃあトムさん、キョンシーさん、ありがとう。すぐ落とせるの。それ落とせないかって、もう大変でした。未知の寝落ちって笑ってもいいの？心配した方がいい。そんな深く考えなくていいですよ。今はもうお風呂に入ったから何もつけてないし大丈夫よ。チャータムさん、ミワさん、ありがとう。でもリンスの減りがすごいわ。レンさん、ありがとう。未知の寝落ち自分も心配していこうかな。やりづらいわ。コメントとかはしなげしないで黙って見てる子もいるかもね。でも自分もそれすります。おはよう。自分もそれするときあるよ。なんか自分はもうなずっとショールームやっとってさ、なんかだんだんと掴んできてさ、コツ。チャータムさん、キョンシーさん、バジラモンスターさん、ありがとうございます。あれだけど、自分っていうかメンバーの誰かがコメントしたりすると、なんか「大大ちゃん来てるよ、大大ちゃん来てるよ」ってなって。キョンシーさん、チョータンさん、バンジラモンスターさん、ケンチンジルさん、ありがとう。で「誰々来てるの、ありがとう」ってなって、そこまでは大丈夫なんですけど、なんか「なんでこの子と仲いいの？」とか、「仲良くなったきっかけは？」とか、「最近の2人の思い出教えて」とか、なんかさ、コメントがそれで埋まることがよくあって、そういう時にね、申し訳ないなと思うから、自分の配信、自分の配信じゃない、何て言ったんだろう、ちょっとフラッと立ち寄っただけで、その私について追求されるその子があれじゃん、こうやって対戦ある。そうそうそう、自分はもうね、そうそう大丈夫なんですけど、だから嬉しいんですけど、ニキの子が来てくれたりとか、てかニキの子が来てくれて、まあそういうコメントもいっぱいあるけど、いい感じに話しやすいコメントが、まあ、ニキの子の話もするけどさ、あれじゃん、なんかニキのこの話をしてから次につなげやすい話とかのコメントとかもあったりするからさ、いいんですけども。チキンマシンさん、ありがとう。いい子じゃないけど、なんかう
難しいよね。自分は全然いいんですよ本当に。今二人が来てくれて嬉しかったし、みんなコメントしてください。ぜひ今はそんなにもうないけど、めっちゃ コメントの流れが遅くてさ、2、3回誰々ちゃんのが配信始めたよとか、誰々ちゃんが今オムライス作ってるよとか、すごい他のルームの方の実況する方面白いよね。自分はあそうなんだぐらいしか言えないけどさ、面白い、なんどういうあれで言ってきてるんだろうって面白いからいいんですよそれでさ、なんかさ、ふーちゃんがさ、ふーちゃんの報告をいつもしてくれる方がおってからさ、いつもしてくれる方っていうか同じ方なのか違う方がいる、ふーちゃんのことここでいっぱいやってるのかちょっとよく分からんけど、なんかふーちゃんが道の話してるようだね。もう何回も続く日があってから、そうふーちゃんもう私の話しか配信でしてないんじゃないかっていうぐらいね、そう前も言ってたの。これふーちゃん私の話をするためにショールームしてるのかなみたいなそんな感じだった。マダダダムドさんありがとう。みんなが報告するからね。そんなことはない、知ってますよそりゃ知っとるわ。そうでもそれぐらい報告で知ったんですよ。でも逆に考えると多分ふーちゃんも自発的に私の話をそんな毎日してるわけじゃないだろうから、多分私についてのコメントとかあるのかなとは思う。そうよね、直前だしね。おはよう。キルスさんありがとうございます。メンバー同士のエピソードが欲しい、ファン心理分かるっちゃ分かるけど、いやそれもわかる、私も触れなかったら仲悪いとか言われたりもするから大変。それな、想像力が豊かですよね。そんなだってさ、もし小中高とかさ学校にいるとしてさ、まあ会社とかもなんかそのなんちゃら部とかあるじゃん、営業部の何店とか、何店じゃないか、営業部だったら。なおくんさんありがとう。その中のみんなとさ、難しいね。でも配信
なんかいつも一緒に過ごしてるけど、そんなさ話せるぐらいのさエピソードがないというかさ、普通にフラフラって話してさ、そうそうそう、別になんかおーとかわーとかなるようなエピソードがないからね。なんか二人での思い出話してとかが難しいんだよね。千代ちゃんとの不仲説、千代ちゃんと不仲じゃないですよ。こうやって言ってもね、難しいもんな。てかその話してほしくないと思ってる場合を考えるとめっちゃ話題になる。あ、コメントにってこと？仲いいメンバーで固まるもの、いや、うーん、みんなとは話すけど、どうなんだ、それな。ちゃんとはね仲良しよ。え、なんて言ったらいいんだろう、コカと付き合ってるのだけは知ってる。嘘嘘、昔から言われてた説。嘘だって、昔とかさ一緒に配信とかしてたじゃないですか。そうで、それはあのホテル割が一緒だったりとか、そういうあれもあるし、たまたま最近並んだけだったりとか、いろいろあるじゃない。おはよう。あはは。まあ、あるじゃない。今日はあれなんです、あの阿波メロさんに出演します。今日は趣里さんの馬方さんの時もそうなんですけど、電話でのさあれってさ、出演ってめっちゃ難しくて、切腹さん、木こりさん、ありがとう。電話じゃないのかな、多分電話。すごい、面白そう。最後のパス公演、最後のパスズーム劇場、めっちゃ面白そう。今見た。
で相手が見えなかったですね、獣医さん時はね、ちょっと難しかった。なんかやっぱりね、難しかったけど、アワメロさんそんなうち出たことない。みんながどれぐらいの頻度で他のみんながさ出てるのかわかんないけど、あんまり私は多分2回目かぐらいなので緊張しますけど頑張りたいと思います。それでは壇上を呼んでいこうと思います。13位イシケンマシンさん、12位ノトシャルル・ルクレルさん、11位エムケンさん、10位ギルスさん、9位キョンシーさん、8位セリアさん、7位アムズさん、6位ダダダダムノさん、5位シティリバーさん、4位ユキさん、3位コウさん、2位ツボユウスケさん、そして1位はルルルルルルルジャン、じゃあタムさんでした。ありがとうございます。そして今日のラッキーナンバー22位はルルルルルルルジャン、先生三道はダメでもちゃん道はいいのさん、ありがとう。それでは今日も一日お仕事、学校、勉強、部活、バイト頑張っていきましょう。今日も一日バイトラブ、せーの、エリエリオー。よし、今日も張り切っていくぞ。それではまたお会いしましょう。バイバイ。